新品もたくさんありますけど、はい、中古品もかなり混じってます。本物の値段は80万円、はい、そうです、86万円でもここで売ってるのはいくらぐらい。ジロです。今日何しに来たか、車買いに来たわけじゃないです。ここで車売ってません。ここで家具売ってます、うん、新しい家具じゃなくて中古の家具です。でも中古といったら高級な家具です。ヴィンテージといったら、でもヴィンテージというのは結構古いやつじゃないですか、はい、そんなヴィンテージじゃないですね、土地は。だからいい買い物できるんですよ、ここで。だから船のためにテーブルを探してるんですけど。船の家具買うんですか。買おうと思ってるんです。あればね、はいはい、あれば安くしてもらおう、戦う、ね、よろしくお願いします。村上です。よろしくお願いします。お願いします。キング全部家具入れてる人です。バイヤーです。バイヤーって、これ全部古いものですね、中古ですね。中古もありますし、新品もたくさんあります、うん、これはB&B イタリアっていうイタリアの高級家具ですね、はい、これは新品じゃないですね。これは展示品です、ね、はい、物によって出所が違います。一般家庭だったりだとか、展示場からそのまま買い取ってきたものだったり、メーカーさんから分けありで買い取る場合もありますね。だこれは、まあ、普通の値段だったら多分これいくら。これは380万円しますね、定価だと。でもある意味でいいものだから、ええ、使いやすいだけじゃなくて、うん、ファッション的なものもなってるんですね。そうですね。これは特に B&B の中でもチャールズっていう、もう B&B のアイコンみたいなソファーなので、すげえ、うん、かっこいいなぁ。何が逆にソファー的名前があって、はい、値段安いものもあるんですか。そうですね、はい、ここは今イタリアンフェアっていう形で、はい、イタリアの家具ばっかり集めてますけども、特に北欧の家具だったりだとか日本のブランドも一部あります。新品もたくさんありますけど、はい、中古品もかなり混じってます。この辺りは中古品です。あ、これですか、はい、これはポルトローナフラウっていうイタリアのメーカーです、ね、夢ですね、はい、カシーナの親会社ですね。フェラーリの革とか。ちなみに、ね、本物の値段は80万円、はい、そうです、86万円。でもここで売ってるのはいくらぐらい。40万円半分ですよ。でも日本人が結構物は使い方は綺麗ですね、うん、そうですね。だから、うん、使ってない方、新品に近いじゃないですか、はい、だからイタリアだったらボコボコまで使うんです。必ず長い間使うんです。あ、日本の場合はすぐ交代するから、やっぱりこういうものを買うのはいい買い物ですね。そうですよね、物がやっぱりいいんで長く持ちますよね。この辺も全部ポルトローナフラーですね。これもポルトローナフラー、はい、これもこれはちょっと極端に安いですね。ガラスに少し傷とかが多少あるので。日本人は傷に対してうるさいじゃないですか。そうなんですよ、ちょっと敏感なので。イタリア人気にしないんですよ。この椅子もそうですか。そうですね、これも全部これポルトローナフラー。ポルトローナフラーです。これいくらですか。あ、これ全部セットの値段です。セット50万。セット50万なんですよ。安い。やばくないこれ。セット50万なんですよ。やばい。ガラスが大きいんで、はい、エレベーター乗らない可能性が非常に高いので、はい、はい、割れたら関係ないだろ。そうですね。でもこれ50万ですよ。だって普通だったらこの席は少なくても10万円20万円で買っちゃうじゃないですか。そうですね、一脚そのぐらいしますね。さっきの言った値段全部含めて。全部含めてです。これ6脚椅子がついてテーブルセットで50万です。 Oh my god。 いや、やばいこれ。でもキープすると信用しないから、まだキープするものまだ洗ってないですよ。LC1 ですね。この家具もかっこいいですね。これはジョナサン・アフラーですね。これも中古ですね。それは一応中古扱いになるんですけど、はい、実はその納品されてお部屋に合わないっていうお客様がその当日にうちを呼ばれて買い取りしてきたので、ほぼ新品です。すげえ、はい。全部ガラスで出てきてる。かっこいい。かっこいい。これもポルトローナフラー。これも全部ポルトローナフラー。これも中古でいくらぐらいですか。はい、販売価格ですか。はい。これはテーブルとセットで200万円。でも普通はこれ予約までいっちゃう。新しいだ、はい、
今あの現行でないので、はい、当時の価格は多分全部セットで300万ぐらいじゃないかなと。参考価格です。こういうものは白なので、見てください、汚れがない。まあ汚れというよりこのなんて革が使えば使うほどかっこよくなる。そうですね、味が出てくる。味出てるから、ちょっと味出てるところで、これやばい、なんだこんな興奮すると思う。やっぱりこの場所来れば来るほど買っちゃいたいですね。この人面白い。これ50万これはいい買い物だと思います。今入ってきたばっかりなので。これですか、うん、ジロさん、船関係なくなってます。いや、マジマジ、こういうものはチャンスですよ。明日考えますと言ったら、多分売ってるんです。そうなんですね、上から結構激しいんで。いや、僕は船のためにのテーブルを探してるんですよ、実は、はい、でもなかなか、こういう、まあ、船のイメージだったら、まあ、こういうコーナーの。あー、これも川ですか。そうですね、はい、偽物革みたいですね。これスイスのベセデっていうブランドの最高級の革使ってます。あ、いや、これ超マニアックブランド。超マニアックブランド。まあそうですね、知る人が知る。これを落ちか預かってるブランドですか。そうです、そうですね、はい、超高いやつです、ね、すげえ。これ船のためにいいかなと思ったんですけど、はい、でもちっちゃい。やっぱりあの船は味があるじゃないですか、はいはい、新しいもの入れると良くないなと思った。今ね、ここたくさんあったんですけど、はい、まとめ買いされた方がいて、はい、全部なくなっちゃったんですよ。なのでなんか合うものがあればちょっとうちの方で探します。あ、はい、もし何か見つけたら、はい、直接連絡しますので、はい、本当に大きさは多分これと同じ大きさで、イメージ的にはこういうトランク、そう、ヴィンテージっぽいトランク型、トランク型にこだわってるわけじゃないですか。じゃないです、うん、ただ大きさがちで、はい、船の上でフィックスする。高さもこっちの方がいいです、うん、ソファーは今どういうの。船の上で、うん、あ、普通のリフォームして見てない。見てないんですよ。ああ、